どうもこんにちは、水玉研究所の人です。最近ちょっと身の回りでちょっとびっくりするような質問がちょっと受けた方がいらっしゃいまして、治らない障害でなんで薬飲んでんの。これが結構げんなりして、ツイッターの反応年食ってから高血圧の薬が手放せなくなればいいのに自分が高血圧や脳卒中で薬が手放せなくなる可能性もあるのにね。明日は我が身って言葉を知らないのがやばいまあそんな感じなんですよ。じゃあ例えば、じゃあ糖尿病とかになった時に、まあインスリン打ちながら生活するとか、まあそういう投薬の仕方もあるわけじゃないですか。直接そこにアプローチしてくれる薬っていうものと、まあ、生活の補助になる薬っていうのがあります。まあ、それを知らない人がいるっていうのがまずびっくりだったんですね。まあ、ここでもうちょっとツイッターの反応、質問してる人が薬を飲んだら治ると思ってて、治らないものに治療の必要はないとでも思ってるのかな。すげえ質問してくるな。じゃあ全世界の難病の人は治らないから薬飲まないで苦しめってことなの。前提として薬飲まないと体動かないんですよね。まあ本当にそれで、じゃあ本当にうちも状態にもよるけど、もう寝たきりになったり、そういう時にじゃあ家事をするために、あとは病院に行くために、予定があればその予定に行くために、体を動かすために薬を飲むっていうのも必ず必要になるんですよ。だから病院に行ってお薬をもらってるんですよ。不安障害、気分障害、よくわからないけど、まあそういうのを抑えないと外出もできないような人がいる中で、なんでこういうぶしつけの質問が来るのかなっていうのはすごい疑問というか、あまりに失礼だなって思ってびっくりしましたね。これは本当にボンクラにつける薬はないですね。まあこういう辛辣なコメントもあって、結構こういうの大好きです。受ける、飲めば治る的な発想しかないのかもね。症状を緩和させたり状態を落ち着かせるためにってわからないのが不思議。まあわかんない人もいるんでしょうね。まあうつ病の薬とかだと、まあこうどんどんこう毎日飲んでいって、でその血中濃度みたいなのをこう安定させて、それでまあなんとなく生活のリズムを正したりとか、その上で、まあ、生活ができるっていう自信をつけていったりとか、まあそう治療過程の中でその投薬をするっていうものもありますね。まあ睡眠薬もそうで、まあ、まずは生活リズムを正すことで、そういう治療の中の一環として薬を処方されてるっていうのは精神科では多いんで、まあ、そこに抜け抜けとよくもまあね言えるなっていうのが率直な感想ですね。薬は病気を治すためのものだけじゃなく、症状を緩和するため、できる限り楽に生活するために処方されるのかなって。辛い中でどれだけ普通の生活というか健常者に合わせた生活ができるか、まあ普通の人にはわからないことかもしれないですけど、薬がないとその人たちみたいな生活ができないんですよ。っていうか薬を飲んでもできないっていう、まあうちなんかはまあまあ長谷とかもそうですけど、薬がないと生活がままならないから、その補助というかそのために飲んでるわけであって、それで治りますよなんていう薬は特に精神科は少ないっていうか、ほとんどないに等しいわけですよ。花粉症の薬とか知らんのかね、この人は。症状を抑えることで生活しやすくしたりする薬なんて5万とあるだろうに、まあ知らない人もいるんでしょうね。だからまあこういうぶしつけな質問を投げかけてくる人がいるんだと思いますけど、まあ知らない人がいるっていうことなんで、ちょっとね、教えてあげないと。症状の緩和とか分かんないのかな。まずはそんな質問する前にググれば、病気のことや薬のこと考える頭持ってないのかな。もう本当にまあこういう辛辣な、ね、意見が来ても本当におかしくないっていうか、まあこれは本当にそう、症状のせいでやっぱり生活ができないっていう風になると余計に病状が悪化したりとか、そういうことがあるから、だから精神科の薬は必要なんですよ。まあ、確かに薬害の問題だとか、まあ、そういうこともあるんですけど、ここはこの論点としては、
治らないのになんで薬を飲むのか、それに関してはもうちょっと知らなきゃいけないっていうか、そういう生活を している人は精神科で通院している人以外にもたくさんいるんですよ。なんでそこは本当に知識不足です。本当にびっくりします。本当にもうここはお説教ですよ、うん、生きるためです。生きるために薬を飲むんですよ。生きて生活を回すために薬を飲むんです。身の回りの普通に見える人たちだってそういう生活をしている可能性があるっていう現実をまず知ってください。まあ、もし身の回りにそういう質問を投げかけてくる人がいたら、今みたいな反応を参考にして生活を回すための薬、そういう処方のされ方もあるっていう説明をちゃんとしてあげてください。教えてあげてください、わからない人のために。じゃあ今日もご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いします。